ライト兄弟から100年余り、今再び翼の時間が始まる。 This is Captain speaking. Ladies and gentlemen, welcome on board flight Air 320. エアバス A320。 エアバスインダストリー社が1970年代の名機 A300 の成功を受けて開発したハイテク小型ジェット旅客機。日本では1991年に就航。以来現役で活躍している。現在主に国内線で使用されている A320 は全長 37.6 メートル、全幅 34.1 メートルのナローボディの小型機。そのコクピットはハイテク化の先人機種とあって、現在標準のグラスコクピットをいち早く採用している。キャビン内に通路が1本しかないナローボディの小型機。同サイズにはボーイング737などがあるが、その中でも A320 は最も太い胴体を持っている。その太い胴体に収まるキャビンは33のシート配列こそ他の小型機と同じだが、3人掛けシートの中央席を幅広に設定。左右が狭まるため通常不人気な中央席に余裕を持たせている。太い胴体はまたキャビン下の貨物室にも恩恵を与えている。737など他の小型機には不可能だったコンテナの搭載を実現。 LD3 コンテナが計7個搭載可能となり、貨物の積み下ろし作業を効率化している。ギアはノーズ、メインともに二輪を採用。ランディングギアは、全部で3本ありまして、ノーズランディングギアは、前側に少し傾いております。メインランディングギアの方は後ろの方に傾いておりまして、これは直進性を向上させるために、若干傾きを持っております。前後のギアの間隔を広げることで離着陸時に必要な直進安定性を得ている。A320 の外観上の最大の特徴が主翼の端につくウィングチップフェンス。翼の上下を流れる空気が翼の端で渦を巻くのを防ぎ、空気抵抗を低減している。このウィングチップフェンスには静電気を放電するためのスタティックディスチャージャーが装備されている。離着陸時に主翼の面積を広げて揚力を増すフラップは一枚構造のシングルスロッテッドフラップを採用。機能は変わらず軽量化を実現している。総発機の A320 に装備されるエンジンはANA ではすべて CFM インターナショナル社製の CFM56 エンジン。このエンジンは外観にも特徴がある。それが逆噴射装置スラストリバーサー。まるで花びらのような美しいフォルムとなっている。空気は、前方から入りまして、こう流れましてこちらで、ブロックされて、反射して、前側の方へ行きます。空気の流れですね、前側に変化させることで、機体のブレーキの役割をしております。後方から見るとその壁で空気を確実にせき止めていることがよくわかる。
ジェット旅客機のハイテク化のトップランナーとして設計段階から時代を先取りしていたエアバス A320。その革新的なコックピットは後のライバル機に多大な影響を与えてきた。一番大きな特徴としまして A320 機に関してはサイドスティックというご覧のようなスティックがついております。パイロットは通常操縦するときはこのスティックを用いて飛行機をコントロールします。民間機として史上初めて A320 が採用したサイドスティック式の操縦桿。その操作性とメリットは、フリーに前後左右動きます。このような感じで動きます。管制と通信するためのスイッチなどがついております。従来あった操縦桿の位置にその裏に計器があったんですけども、多少見にくい計器もありました。操縦桿左になりまして、ご覧のように一目瞭然、非常に視認性の高い計器となっております。さらにそれまでは操縦桿があった空間を利用し、収納式のテーブルが装備された。テーブルの上では、チャートを広げて、見たり、飛行機の工程を管理するためのログ等をこの上で、いわゆるペーパー作業をやったりをします。またこのテーブルには別のメリットも。従来はこういうテーブルがないものですから、シートを引いて膝の上で弁当箱を広げて食べておりました。この飛行機はテーブルの上で食べれるようになりまして、非常に巡航時の快適性が向上しております。足元には従来機と同じラダーペダルを装備。一番飛行機の後ろに垂直に立っている尾翼の方向を調整いたします。パイロットもいろいろなサイズの人がありまして、ペダルの位置が自由に調整できます。人によっては上空で、リラックスするために、足置き場があります。通常こういうふうに使いますが、国内線短いのであまりこういうのは使用しないですね。マンフレックス45 SRS ランウェイ。マンフレックス45 SRS ランウェイ。AD。チェック。V1、VR、V2。コースクライン。ギアラップ。ギアラップ。ギアコンプリート。チェック。スラストクライムオースラス。スラストクライム。フラップス1。フラップス1。1000。ノーフラッグ。No flag。オートパイロットオフ。500。スタビライズ。Approaching minima。チェック。Minima。ランディング。100. 50, 30, 20, retard, retard, retard. 時代を超えてなお新しい先進性の塊、それがエアバス A320。